静岡市葵区落合にあるガイアフロー静岡蒸留所に向かいます。静岡駅から約25キロの場所にあります。ここではガイアフローが輸入したウイスキーも購入できます。今回はウイスキー作りを学べる見学ツアーを予約しました。ウイスキー作りの動画を見た後で施設内を歩いて見学します。国産と外国産の大麦を使ってウイスキーを作っています。一部国産を使っていますが、もっと国産を使いたいとのことで、国内産の大麦の生産を増やしているそうです。静岡蒸留所では、間接加熱式蒸留機と巻直下式蒸留機、2機の蒸留機が稼働しています。直下蒸留は珍しく、日本で5つの蒸留所でしか使っていないそうです。その中でも静岡蒸留所は薪を使って蒸留していて、世界的に見ても珍しいそうです。蒸留で使った冷却水をここで冷まして川に流します。またこの水は火事が起きた場合にも使用できます。アメリカのバーボン樽を使っています。アメリカでは樽は一度しか使えないため、中古の樽を安く仕入れているそうです。試飲では間接蒸留と直下蒸留を飲み比べすることができます。小瓶を買うと試飲分を小瓶に入れてお持ち帰りもできます。ちなみにこのボトルはここで買うことはできないです。この前岩田のお酒屋さんに行ったら全種類ありました。でも高すぎて買えなかったです。お昼ご飯を食べに行きます。調べたら山奥にご飯屋さんがありました。来ました。カッソ横沢です。お外で食べることもできます。特製オムライスと冷製パスタです。美味しかったのでデザートも追加で頼んでみました。三保の松原、行ったことがなかったので寄ってみました。今日は富士山お休みの日でした。焼津にある角屋でご飯を食べて帰ります。ここもすごい美味しかったんです。